信じられない。日中関係の緊張を救った予想外の救世主とは、近平の日本渡航自粛の影響を心配したある国が日本旅行の補助金約1800万円を支給した。しかもこれは税金ではなく個人のポケットマネーだった。一体誰がそんな大金を支払ったのだろうが、それは台湾の元に高市首相を力の限り支援すると発表した孫氏は、早苗バッジも一緒に配り大行列ができるほどの大盛況。これを見た台湾のネット民は、日本は私たちの友達です。受けた恩は決して忘れません。と X に投稿。遡ること1999年9月、台湾はマグニチュード 7.7 の巨大地震に襲われ、その時に世界で一番早く到着した日本からの恩を決して忘れていなかった。なので日本のネット民はこの X の投稿に反応し、日本を応援してくれてありがとう。僕たちもいつか台湾に行きたいです。と日体の温かい友情が溢れた。ところが、この善意に便乗する奴らがいる。それは何を隠そう。空国、中国人ってバレると日本で冷たくされるという噂を聞きつけた人民たちは、台湾風パスポートカバーでカムフラージュ。まったく、トップがあんな感じだから、国民も背中見て育ってるよな。